こんばんは、平井博明でございます。今日はですね、腰切っていい人悪い人の判断、腰全員切っていいってもんじゃなくて、全員止めていいってもんじゃなくて、まあ止めていいっていうのはいつでも止めていいんですけど、切っていいか良くないかっていうこと、その判断、これね、平井博明のワンナップゴルフ。左腰がインパクトでこうやって浮く人もこの動画見たら治りますよってことはって考えられる人は左腰浮かなくなるから。へえ。この間レッスンの方が左腰浮く浮くって、クラブの入ってくる位置を直したら左腰が浮かなくなったっていう。腰切っていい人ってアウトサイドから来る、もしくは若干まあプレーン上かアウトサイドから来る人しか腰って切っちゃいけないのね、インサイドから来る人が腰切ったらもうグッバイだから。そう、インサイドの人って腰止めんのよ。でこうやって回転するの。はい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 。そう、アウトサイドから来る人って腰こうやって回転する。あ、回るんだね。そうそうそう。でアウトサイドから来て左腰浮く人っていないのね、浮けないから。あ、こうやってできないから。なるほどね。そう、だから左腰浮くんだったらアウトサイドから入れようとすればこうやって回転するんだよ。はいはい、はい、そう、そことつなげてください。以上になります。ありがとうございました。早い動画だないや、登録の編集のために。そうだね、ありがとう、はいはい、でもね、そうだね、なんかイメージ的には全員インサイドから入れたいじゃん、うん、そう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 。で全員腰切りたい。そうそう、だ全員間違えてるじゃん。本当だ。そう、インサイドから来る人は腰切ったら、もう打たなくても分かるでしょ。どちらに飛んでいきますか。いずこへ。そうだね。打つまでもない。そう、打つまでもない。もうこの辺で終わりにしていいから。分かってるからもう。暫定球打ちまーすって次、3打目どうぞ。あ、もう3打目からスタートでいい。3打目からスタートでいいですよ。1打目打ったのと、ペナルティーはもう免除、免除、いい、3打目からで、うん、3打目からでいいです。あ、そう。ただ OB なんでもう1回ティーグラウンドからね。そうだねそうでしょ、だってそうか、時短だ、時短、時短ですよ、時短、時短、うん、そう、プレイファーストです、はい、なんでアウトサイドから来る人は腰切るんだったらまあ切ってもいいですよ、うん、で左腰浮く人はいいんじゃなくて、アウトサイドからクラブを下ろすように、意識をすれば左腰がちゃんと回りますよ、浮きませんよ。そうで、インサイドから来る人が腰切ったら、でもあれなんだ、アウトから来てる人で腰切ろうとしてるってイメージもやっぱないね。さっきの逆でね、インサイドから入れた人は全員腰切ってるけど、そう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 、アウトから来させようと思ってる人はなんか切ろうともしてないでしょ。そう、要はアウトから来るとスライスするってもう頭になっちゃってるでしょ、勝手に、うんうんうん、だから腰切ったら余計スライスすると思ってるでしょ。だから切らないんでしょ。あ、そうか。そう、だから今度回っちゃうから、そうだから近づいたのにまたふーんって遠くなっちゃうからそのまんまさ腰切ってたらさ、デルンってマッチングするはずじゃん、だけど切らないでしょ、そうだからマッチしない。アウトから来てんだったら腰切るチャンスなのに、アウトから来て、こうやってアウトから来て腰を切るからクラブってこうやってオンプレーンにインサイドになる、まあね、そう、それも動画で説明させていただいたじゃない、そう、でもやらないんだよね、要は頭の中がイメージ湧いてないから。皆さん言ってたもんね。そう、アウトからだと思ってんだけど回転してるから全然アウトからじゃない、来ないの、来ないの、動画見せたこと何回もあるの、アウトから、え、こんなんできてますよねっつって。イメージ、ね、俺も何も、そう、イメージ。すごいじゃん。そう。もう、斧じゃん。斧。そう。もう、振りかざしてと思ったのに、動画撮ったら、動画撮って、もう俺は何も言わない。もう、こういう感じ。うん。そしたら、全然ですねって。もう、自分でね、お気づきになってって。もう、そう。え、でも、そういう感じなの？そういう感じ。前に振りかざしてるぐらいの。そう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 。だから、もう、こっからこう、ピューンだよ。だから、逆言いますよって、それぐらいのイメージでやらないと治らないぐらいインサイドから来てた。だからそっちの方が俺はやばかったから思うにね、こんなの一切やばくないから。たまに俺好きな動きあんだよね、そういう大げさなやつ。もうそれ超ウケるじゃんってやつ。それね、トロ君手打ち好きだもんね。大好きね。ダメな手打ちね。大好きあれ。だってさ、誰がそうやってやるの。そうそう、練習しないんだからあれ。しかも今の
おのの振り方するやつも誰もやんないじゃん。そう、左足に当たるんだから本当にそれやったら。そうそうなんだよね。そうだから本当にトップ作ってアウトだったとしても、うん、こっから腰切ったらいい球って出んのよ、うん、それでプレーン上に戻るんだね。そうそうそう、で本当にアウトから来たとしても、うん、腰が綺麗に回ってるんだったら、うん、超いいフェードが出るから、うん、でフェードになったら好き嫌いだから、まあ、多少ドロー打ったりとかストレート打ったりで、うん、それは変えていいんだけど、そうマッチングとして切らないってことがないから、うんうん、じゃあアウトから来てるのにあの回んなかったら詰まる。左チョロか、まあ、プッシュアウトだよね。詰まってこうやって。ああ、そっかそっかそっか、うん。でも、多分ね、アウトから来て、うん、無意識だったら勝手に多分回るんだよね。だけど、止めようとしたら詰まっちゃう。今のが出ちゃう。もう、こっから来て、止まったらクラブが切腹するからね、自分で。アウトから来たら、振り下ろしてるから、一応遠心力で勝手に回るは回るんだ。と思うよ。ねえ、そうだね、うん。うん。普通の動きしたらね。普通の動きしたら。振られるもんね。振られる。だから、こうやって来たら、こうやってなる。そうだよね。そうなる、なるでしょ。そうだね。うん。そのなんていうの、重力に逆らわなければ。そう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 。だから止められる人は相当な体感だと思うよ。そうだ、逆にね。出ないから。逆に、インサイドから来る人はそっか、下から上だから。そう。楽だ、逃げたら。そうだよね。そう、楽しちゃう。そう、それは止めなきゃダメ。したらもう、バーンっていいドロー出るから。あ、それがいつも言われたよね。ドローのが楽だってやつだよね。そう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 。フェードはめっちゃ回んなきゃいけないから、そうそうそう、大変だ。大変大変。だから、インサイドから入れるんだったら、うん、そういう理解をしなきゃダメってこと。そうだね。そう、やっちゃダメとは言わねえから、理解をしないと。ただインサイドから入れりゃいいってもんじゃないし。でも全員インサイドから入れたいんだもんね。アウトから入れたいって聞いたことある？ないよ、ないよ。ないよね。アウトから入っちゃってる人はあるけど、うん、アウトから入れたいって言ったら、俺、本気で1000人近く見たけど、一人もいない。そうだよね。キャップを譲って、インサイドから入るのが強すぎて、うん、直すためにアウトから入れる気持ちでっていう人はいたけど、うん、本当にアウトから入れようって言った人は一人もいないから。これは大げさ抜きで一人もいない。みんなインサイドから入れたいんでしょ？うん。なんでそうなっちゃったの？もうそれしょうがないのかな？ドローが流行ったからじゃないかな。流行ったんだ。なんでだろうね。ね、でも、それあるよね。それが一番なんかある気がする。つなげたくないんだけどちょっとつなげていい、うんうん、なんでインサイドからあんまりおすすめしないのは、うん、トール君ちょっとこっからってこの辺からちょっとしゃがんで、うん、トール、うん、低い位置でちょっとより目でもいいんだけど、うん、ここで、うん、じゃあアイアンショットとか全部インサイドからにしますって、うん、言ったらアプローチでこうやったのインサイドアウト、うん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 、これマット通りこうね、うん、これ全部ダフってるでしょ、うん、音、うん、こうやって打つから、ダフっちゃうんだ。ダフっちゃう。でパターで、うん、これ本当だよ、本当だよ、これ本当よ。全部右行くんだね。そう、そこまでインサイドが好きなのって。アプローチパターンまで。だから俺おすすめしないの、あんまり。なっちゃうの？なっちゃう。無意識だよ、本人。無意識だから余計ダメだよって。あ、そうなんだ。そう。みんなこうやってるから。いや、それは右行くに決まってんじゃん。そう。決まってるでしょ。決まってんだよ。そう。それは、それは打たなくてもわかんだよ。ね。そうだね。決まってるよね。決まってる。決まってんだよ。多いのは、単純に右肘こうね。うんうん、まず1個目。うん、2個目。これね。うん、まあ、それが多分4割4割ぐらい。あと2割はいろんな。うん、いろんな。ロールとかね。うん。ああ、そんな感じ。でもそのなんかさ、足引くのもなんかね、多いんだね。そう。だから、右腰の位置が変わんなかったらいくら引いてもいいの、こうやって。はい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 。そう。あ、それが動いちゃうからダメなんだ。そう、だからこれで YouTube の怖いとこね。そこまで説明しないから。引いたら引いちゃうんだよ。そら引くよね。引いてって言ってんだもん。そうか。うん。こうってなってなる。なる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 。これ戻すの大変だよ、インパクトに。ね。そうだね。そう。だみんな、プロが最近流行ってるこの理論、入れ替え理論って、こことここは変わってないからねって話。中間だけこうやってなってるだけなんだよ。はいはいはい。こうやって。うんうんうん。そう、ここの位置は変わってない。ああ、そっか。ああ、でもなんかやってるイメージある。俺、これやんないけど説明したの、俺今、ほんとキャンセルしてほしい。
言わなきゃよかったと思って。俺のチャンネルじゃないもんこれ。そうだね。なんか女子プロとかやってるイメージあるなそれ。うん。男子も結構いるんだけど。あ、そうなんだ。そうそうそう。最近やっぱ増えてきたんだね。へー。弾き方？うん。うん、よね。難しいんだよな。だってさ、意識することが増えるってことでしょ。そうだね。あ、そういうのは、うん、70代で回るにはいらないから。60代からだからね。はい。本当に言わせてもらいますけど、あくまでも。なんで70代を目標にしてる方はいらないです。いろんなこうやり方を本当にちゃんと理解しないと、うん、本当に怖いことになりますって。最初の何、腰を切る、インサイドからアウトサイドからの関係性っていうのもちゃんと理解しないといけないので、練習場でですね、インサイドから入れる方は腰を止める。もう止めるというか切らないよね。ちょっと回るぐらいでいいのよ、うん。で、アウトサイドから来る方は腰を切ってあげなきゃいけない。その意識を持ってぜひ練習してみてください。今回はですね、やっぱり腰切らないよっていう。そう、インサイドアウトサイドからの腰の切る関係性について動画を撮っていきました。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。オンラインサロンに入会していただきますと、特別なですね、ミーティングですとか、ラウンドレッスン先行予約、あとオンラインサロンではですね、ちょっと YouTube では言えない内容の動画とかですね、ちょっと秘密なこととかですね、特別なショットですねをオンラインサロンの方で紹介しております。ぜひ気になる方はご入会よろしくお願いいたします。